皆さんこんにちは、みのりんです。今日はたくさんリクエストいただいたので、エブリデイ餃子店にやってきました。いろんなスクイーズを取っていきたいと思います。それでは早速始めてみましょう。すみっこ暮らしにパンのスクイーズっていう私の好きなものが合わさった2つなので、絶対にゲットしたいです。じゃあ1つ目いきます。UFO キャッチャーで遊ぶのは数年ぶりなので、さてさてどんな感じになりますでしょうか。ちょっと動いた。はい、では2回目いきます。お家に戻ってきたので、さっき取ったスクイーズを紹介していきたいと思います。まず最初に取ったスクイーズがこちら。じゃん。すみっこ暮らしのちぎりパンのスクイーズです。うわー、めっちゃ低反発のめちゃくちゃふわふわで、これはクレーンゲームで確か300円400円くらいで取れちゃったので、全然お得ですね。で、本当にこんなに低反発でふわふわっと思ってなかったので、これすごく良いですね。はい、1つ目でした。はい、では次のスクイーズですが、こちらディズニーつむつむのプーさんのスクイーズです。こんな感じです。かわいい。でちょっと触って
硬めですね。これは結構形がしっかりしているしっかりめのスクイーズですね。すっごい高反発というよりはほんのり低反発な高反発です。で最後はこちら、じゃん。形がすごくしっかりしています。細かいところまで再現されているのでびっくりです。ちょっと触ってみます。はいはいはい、これは結構高反発ですね。こっちの方がちょっと低反発よりな高反発なんですけど、これは完璧な高反発です。ミニオンのスクイーズって結構どれも1000円くらいするんですけども、この子は500円くらいで取れたんでしたっけのですごいお得だと思います。クレーンゲーム安っ。はい、で実はこれだけでなくってまだまだクレーンゲームでいろいろと撮ったので、また後日アップしたいと思います。ぜひ見てください。はい、本日もご視聴いただきありがとうございます。ではまた次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。